はい、こんにちは。今、近鉄の五十鈴川駅に来ています。この後16時34分かなに発車する近鉄電車のラクに乗ります。上本町から五十鈴川までの行きの方はチケット取れなかったんですけど、帰りの復路五十鈴川から上本町までのチケットは無事取れました。本日今から乗ることになりました。ただいまの時間は3時42分です。午後の3時42分。あと50分ぐらいあるんですけども待ちたいと思います。本日は令和2年の9月21日です。それではもう少し待ちたいと思います。
りがとうございました。まもなく大和八木に到着します。橿原神宮前吉野方面は中央の階段を降りた5番乗り場、天理、奈良、京都方面前の階段を降りた6番乗り場の電車にお乗り換えください。お降りのお客様、お手荷物お忘れ物のないようお降りください。お出口は左側です。お出口は左側です。扉にご注意ください。本日は楽をご利用いただきありがとうございました。まもなく大和八木に到着です。